つは骨が折れそうだ。協力して叩くぞ。いかずしろグリッドパレッだだぜ。コマに当たったら燃えろ。もらった狙うはジャッジだ。グリッドパレッこの音に陣内以下省略最大暗淡照らす聖なるきらめき幽霊いけるよ。あの突進致命傷になりかねん。それを防ぐのが私の役目です。以下省略ほら出ていけ。暗淡照らす聖なるきらめきこの元に俺の真骨だ。いけるぞ。マグナレイここまでだ。マグナレイやれるぞ。やらせない。悪心の裏黒板の水泳魚プラリサスレイヤーフリーズライダー針をぶち抜けローソーマまだ倒れぬか。ですが着実に追い詰めています。宿って行くよ。相手は本気だよ。注意して逃がさない。ウーグリが出てきた。落ち着いて対処なさい。炎よマグナレイ研ぎ覚ます眠りマグナレイ味方が止められちゃったよ。はいになれ。全て受け止めてやろう。ハートレッサークル極上の刃に強くもと光を貫け。暗淡照らすマグナレイきらめき傷を治すわ。暗淡やばいのが来そうだぜ。避けるのよ。炎よマックメ暗淡ありがとうジオ。もう無理はできないわよ。気をつけるよ。行くよ。悪心を奪って崩れた。ここで決めてやる。外さないわ。宿ってまだ浴びてるよ。しないからはいにななかなかのれ。ちょっとは認めたか。別に認めてないわけじゃないの。風神剣。俺の真骨だ。劇場の刃にこれでもっと回復ありがとう。無理はしないで。シオンもだよ。宿りで出番だよ。本気になったみたい。氷ラップもう上陸なんか来るよ。みんな備えるんだ。心を奪す極寒の水蓮よ。あっ奪っちゃうぞ。任せたまえ。みんなまだいけそうか。ああ問題ないぞ。また手伝ったよ。おいやべえぞ。落ち着けの。おお落ち着いてるって。慌てるな。活路を見出そう。来なさい。爆破してあげるわ。鉄の刃にまとめて援護するわよ。ハートレッサークル聖なる光よ。炎よ何か不満でも。暗淡照らす聖なるきらめき。幽霊ヘイト
は俺が全て受け止めてやろう。任せたまえ。行くわよ。あまたやるな。ないから。インテリーカム。味方しよう。振り注げ。悪心を奪う極寒の水蓮よ。宿りて。今以下総力。下す。平らに。行くわよ。相手も術を。どうか。そっちは私に任せて。極寒の水蓮よ。宿りて。危ない。そうなら落とせるわ。この純国の彼方に無料の軍勢がいる。任せたまえ。いないから。危ない。とどめだ。上の刃以下総力。これで終わりだ。手強いな。相手も同じことを思っているはず。以下総力。この後に相手は本気だよ。注意して。火の精霊術よ。仕掛けてくるぞ。ええ、気をつけて。上流のイカだ。手をされるな。皆がついている。シャープネスオール。私に任せて。やるんだ。死の力に戻る。純国のマスター総力シューティング省略フリーズランサー。やったよ。今が攻め時ね。劇場の刃に火を灯そう。研ぎ覚ますはね。以下省略シャープネスオール。私の奪う極寒の水蓮よ。相手は本気だよ。任せたまえ。この元にやらせないよ。叩き潰す。あがくがいい。あの動き。大技が来るぞ。その非常な総略シャープネス。このままで勝てるの？最後まで立ってりゃ負けはね傷を直すわ。準備完了。出し尽くす。やっとマジック。切り開く。支援しろ。純国の彼方に無料の軍勢を呼ばん。本気になったみたい。巻き込め。ステージングスター。術を止められるよ。ないから決めて。これで終わりだ。ややれ。いいですね。何？よし。俺にその資格があるのか？
交代。